トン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 。はい、みなさん、どうもー、眠りさくらです。はい、ということで今日はですね、何をやっていくかと言いますと、今日はアニマルセラピーについてお話ししていきたいと思います。イエーイ。アニマルセラピーってよく聞くと思うんですけど、まあ多分皆さんがイメージするのはワンちゃんだったり猫ちゃんが多いのかなって思うんですけど、4月の頭からハムスターを飼い始めまして、いろんなね生活の変化があったので、どういうね実際どんな効果があったのかとか、そういうのについて話していきたいと思います。はい、ということで早速やっていきたいと思います。それでは早速スタート。はい、ということで早速お話ししていきたいと思います。はい、で私は6月の末からね、給食っていうか、なんだろう、お仕事を辞めて専業主婦になったんですね。でそれはうつ病にねかかってしまって、お仕事ができなくなってしまったので、旦那さんに頼らせていただいて、その専業主婦として生活療養しつつ家事をやるっていう生活だったんですけど、でちょっとずつね回復してきて、いろんなことを考えられるようになって、でハムスターをね8月の頭から飼い始めたんですよ。でそれがハムスターのミルクちゃんなんですけど、でミルクちゃんめちゃくちゃ元気で、すごいね、本当飼い始めるまではちょっと不安もあったんですよ。そう、動物ということで、まあ、お世話も必要ですし、その命はね最終的にはなくなるっていう、こうなんだろう、生まれたからにはなくなるっていう、こう終わりがあるじゃないですか。だからそういうのに耐えられるかとか、こういろんな心配事があったんですけど、飼い始めたらもうめちゃくちゃ母性湧くし、すっごい可愛くて、あ、出会えてよかったなってめちゃくちゃ思うんですよ。そうで、ハムスターはお世話はすごく簡単ですね。そのワンちゃんだったり猫ちゃんはお散歩が必要だと思うんですけど、外でね、毎日外でお散歩をする時間が必要だと思うんですけど、ハムスターは基本お散歩は必要ないんですね。そう、でも一回お部屋の中でね、こうゲージから出して触ったりとか、こう散歩させると、そこを縄張り意識を持つので毎日お部屋に出さないといけなくなるんですけど、まあお部屋の中でね戯れたりとかっていうことができるから、すごい、なんだろう、体に負荷なく帰るんですね。そうで、餌の交換とか、あとトイレ掃除とかは毎日やるんですけど、でもそんな時間かかんないですし、こう体を動かすことでもないので特に負荷が関わりません。こうハムスターは夜行性なので、私がちょうど家事やら何やら済んだ後に起きてくるんですね。そうだから、ちょうどいいタイミングで起きてくるんですよ。そうで、餌をあげて、でゲージから出して、こうやって触って、でニュニュ、なんだろう、ニョキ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 とか言って動くの。はい、でね、なんかハムスターを飼い始めて、そのなんだ、いろんなことを頑張れるようになったっていうのはあります、私にとってね。結構今までは旦那さんと2人だけの生活だったんですけど、そこにミルクちゃんが加わったことによって、なんかより、なんだろうな、大切な存在が増えたっていうのもあって、なんだろう、我が子みたいな感じかな、私にとっては。結構そうだから、行ってきますとか、ただいまとか、多分言葉は分かんないんですけど、声かけたりとか、なんかちゃんとご飯食べてるかなとか、いろいろ心配になりますし、なんだろうな、ミルクのためにそのいろんなね遊び道具とかも買ってあげたいなとか思うから、頑張って働こうとか思ったりしますし、すごい、なんだろう、前向きになりました。そうで、2人の関係も変わりました。旦那さんと私の関係、ミルクが来たことによって、そのミルクを通じての会話が増えました。そう、なんかね、寝てるミルクをねちょっかい出してね、起こしたりとかして、あ、ダメじゃんとか言って、めっちゃなんかやり取りしたりとか、なんかこうやって、なんか意外とね、旦那さんにも結構懐いててね、めっちゃ可愛いの。そうだから、そういうのを見てて和むし、すごいね、ミルクが来たことによって会話も増えて、なんだろう、すごい明るい感じになりました。毎日ね、いろんなことをね頑張ってると思うんですよ。皆さん、お仕事をされてる方もいらっしゃると思いますし、お家でね療養されてる方もいらっしゃると思いますし、家事とかね
子育てとか頑張ってる方いらっしゃると思うんですよ。そうで、一日の終わりにね、そのハムスターに癒されるっていうね、そのなんだろう、1時間ぐらいかな、だいたいねお部屋に出すんですけど、もうその時間があるだけで、なんだろうな、寝つきも良くなって、なんかね次の日の活気っていうのかな、がこうつくんですよ。そう、めっちゃね、めちゃくちゃいいですね、ハムスター。かわいい動物にね癒されたいなって思ってる方いらっしゃったら、すごくねハムスターはおすすめです。本当にね費用もかからないですし、なんかお世話もねそこまでこう体力的にこう大変とかそういうのもないので、すごくいいかなって思います。でまあね、今日はこんな感じでミルク、ハムスターミルクちゃんを飼ったことによってまあこう変わったことについて話してたんですけど、はい。で今度、まあ、ミルクと生配信をやりたいなって思ってるので、ぜひね皆さん来てくださったら嬉しいです。まだいつやるか決まってないんですけど、ミルクをちょこちょここう出しながら生配信をすると思います。多分ね週末とかね、いつの週末になるかわからないんですけど、まあ、平日じゃなくて週末土日のどっちかで、皆さんよければ見に来てください。はい、ということで今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。ちょっと良かったなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次のさくらチャンネルでお会いしましょう。せーの、バイバーイ。